こんにちは、Junrei. こんにちは、マスモジロ。は、覚えてる？はい、力い覚えてる。我は物理員だったね。そう場所の整理をしたからね。早くから来て準備した。ソテヒや磯の配置もした。ちょっと大変だったね。資料型足りなくて授業もあったし、でもみんなで協力した。だから全部うまくいったね。みんなの縁も楽しかった。そうだね。ゲームにも参加したね。明日はこなたに残念。ごめん、風邪をひいてしまったんだ。でもみんなが頑張ってくれた。それが一番嬉しかったな。だいね、いいをたったからね。はい。みんなの成果だね。多くのことを学んだね。特にチームワークは大事だ。時間の使い方も学んだ。上手に運行するようなったね。これは仕事に役立つね。未来のためになるよ。この経験を忘れない。プロになるまで守るよ。ありがとう、Junrei. ありがとう、マコジロ。